とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、タワーが更新されましたね。なんか、一週間に一回、日曜日に更新されるように、なったみたいです。もう週一みたいだね。で、今回はどんな感じなんでしょうか。まあ、行ってみましょう。初見攻略いくぞ。それでは行きましょう。28階ですね。28階か。まあ、一気に行くとちょっと長いので、半分ぐらいで一回閉めますね。武器装備は、まあ、特にいいやつはついてないね。一回なんか最初からポーションバリアとか、あ、いや、二回ぐらいあったか。この前もそうだったね。ポーションバリアついてたね。なんで、今回は最初が外れな感じです。あー、クリーパーがいるのね。最初からだからクリーパーを注意すればいいでしょう。ちょっと出る場所だな。出る場所による。はいはい。あ、大体あっち固定で出るか。クリーパーさえ注意してれば、まあ、あー、いけそうね。パン食べたら思いっきりボカーン食らった。でも大丈夫でしょう。終わり？終わり？あー、あと1体。おーおー、1回簡単だね。うん、今最近12回が難しいんだけども、別に難しくない。あ、いらないね、これは。いりません。次、ここか。久しぶり見た気がする。はいはいはい。ああ、結構出るね。結構出るけど、あ、いやいや、出すぎ出すぎ。すんごい出るけど、出るね。敵の数結構多いよ。でもまあ、囲まれないように位置取りしていけば大丈夫。ん？あとは？あれ？いない。あれ？いないぞ。あ、あー、そっちかい。終わりでーした。ここはもうパワーシェイカーでしょ、間違いない。ここか。なるほど、ちょっとめんどくさいんでしょ、どうせ。いや、そうでもない。いや、結構やっぱ敵出るね。で、遠距離系がちょっと多めなのでめんどくさい。よっしゃ。え、これだけ？あ、3回簡単。うん、ちょっとめんどくさいかなと思ったけども、別にそうでもなかったですね。あー、バーストクロスボウ持っていこうか。あとあとこういう系が出なかったらちょっとタワーきついんだよね。まあ長弾ついてるし使いやすいんじゃない。これしましょう。はい、とりあえず長弾を、まあ、2入れときゃいいか。あー、ダイナモか。ボーナスショットよりもダイナモがいいかな。うん、まあいいや、とりあえず進みましょう。ボス戦とかね、ダイナモあると結構楽になる時あるんですよね。ここ、あー、エンチャンターいる。ちょっと待って、めんどくせえな。いけ、ナイス、いい感じ。ちょっと待て。よし。めんどくさい敵はとりあえずいないか。ちょっと遠距離系が多いけども、まあ気をつけていけば問題ないかな。終わり、終わりだ。
体だけエンチャンターがいるので、それを注意ってところか。で、そろそろ、HP がね、気をつけないといけなくなってきたな。なんか、防具欲しいけども、これじゃない。うわ、懐かしい。懐かしい場所。本当に、久しぶりだな。あいつ来ないこっちに。できれば一気に。多いな。パワーシェイカー、パワーシェイカーナイス。終わりかいこれで。いや下にいる。終わり。え、まだ、あーいたいた。大丈夫ね。ここは下で戦わない方がいいですよね。上で戦わないと、溶岩に落ちる可能性が結構高くなるので、上で戦った方がいいですね。なるほど。いやー、つけていってもいいかなと思うんですけど、いや、俺の好きな武器じゃないんだよなー。やめときます。ちょっと好きじゃないな。まだボスはあるでしょ。10回ぐらい出てくるかな。なのでそれまでにちょっと厳選すればいいかな。何もいない。タワーレースだ。レースの場所か。ちょっと待って、ちょっと嫌な場所かもしんない。おー、ぶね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 、死ぬ死ぬ死ぬ、ぶね。はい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 、レイスね。おい、やべえ。落ち着け落ち着け、こういう時は落ち着かないと。よし、終わり。いや、まだいる。おい、まだかい。よし、オッケーオッケー。レイスが3体ぐらいいたかな。なのでレイス注意か。はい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 、まあまあまあ、あの毒の霧をね、抜けさえすれば何とでもなるんで。いや、いいのがないな。次商人。バーストクロスボウで戦わないといけないか。商人か。次ボスでしょ。あ、違う、次戦闘だ。あ、まだボスじゃないみたいですね。ならいいや。もうここはもうこれでしょう。他を上げてもね、どうしようもないんで、これにいいか。このまま行きまーす。はいはいはい、まあまあここをクリアしてからボスまでに、おいちょっと待って、拒否。ボスまでを、ちょっと、厳選していけばいいかな。ちょっと待って、平日の朝ですよ。平日の朝。あ、まあまあ、休みなのかな。平日の朝に、いるんだ。まあまあ、なんか日曜日ね。なんかあって月曜休みになったとか、そういう感じですかね。で、9回も戦闘。お、いいね。森の矢筒か愛のメダルなんだよね。でもボスと戦うならば森なんだよな。雑魚は愛のメダルだけど、まあ両方で使える森だな。森でいきます。おお、森正解かも。うん、海の中って言ったらもう森でしょう。森だよ。いけるはず。嫌なやつ出てくるなよ。大丈夫か。
いあいいね。やっぱり森の矢筒は長弾してくれるんで使いやすいな。お、終わり。おーおーおお、いや問題ない、全然森の矢筒でよかったですね。まあまあ愛のメダルでもよかったかもしれないですけどね。次ボスか。まあまあ攻撃はバーストクロスボウでまあなんとかなるんで、いや防具がいいよな。でもエンチャントいいのついてないな。でもまあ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 ボスだったら耐久力欲しいからね。こっちでいきます。近接はもうパワーシェイカーでなんとかしていこうか。で、どうしよう。何が出てくるかによるけどね。ダイナモ入れとけ。うん、ダイナモ入れて、そうね。これで出るまでちょっと、溜めちゃえば、いけるでしょう。2体か ?1 体かどちら?どちら?2体!おぉ、ちょっと待て!いきゃー!ブラインド食らった!最悪!マジか!うわー!きつい!おい、ちょっと待て、これきつくないか?ちょっと待て!本気できつい本気できついよ。おい、いたいた。まずイリュージョナーなんとかしないと。なんともできない。きっつい。ちょっと待って。きぃ、あんま倒しきれてないな。よし、倒した。オッケー。ギリギリだったな。ギリギリもいいところだわ。あ、でも勇者ね、正解。うん、ポーションがね、早めに使えたっていうのは良かった。うーわ、きつっ。いや、武器選びをしていったがいいかな。いや、でも途中そんないいのなかったしな。なんで、いや、エンダーマン先じゃなくて絶対イリュージョナーだもんね。イリュージョナーをまあまあまあ、うん、森のやつでガシガシやればいいか。いや、ダイナモだ。ダイナモを20まで貯めていけばいけるよね。そうだね。ダイナモが確か6か7ぐらいしか貯まってなかったんで、20貯めて一気にイリュージョナーにぶち込めば倒せると思う。どうしよう。武器変えたいよね。サイスにしようかな。初めての場所?初めてかな?見たことない。どんなところ?はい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 、嫌なやつ。でも矢が出てきてるんで嬉しい。ちょっと待て、あんまり前に出ない方がいい。はいはい、この辺からもう矢を撃っとくのがもう間違いないね。ナイス。でも、いや、140本ありゃ大丈夫か。これ突っ込まない方がいいね。絶対後ろの方からやった方がいい。どこ?スイッチあったあった。初めての場所だ。なんかこういうね、初めての場所っていうのはいいね。面白い。これはいらないっしょ。おー、また初めての場所。どこで戦うんだ。危ないな、あんまり前に出ないようにしよう。オッケーオッケーオッケー、いいよいいよいいよ、ナイス。
ポールサイズ、あ、サイズはね、強くなったからね。ちょ、多くないか、敵が。敵が多いよ。で、固まらないで。あぶねえ。敵多い。なんで、弓が多いんで、こういうところを壁にしながら戦わないとこれきついな。入れないの？入れないか。普通のマイクラじゃないからね、入れないよね。チェストがあるかと思ったら。次。ドラ。懐かしい。もちろん、登れませんね。ショートカットはもう完全に、やられちゃってます。まあ仕方ないのかな。でもね、ショートカットの時代が懐かしいな。本当に楽だった。ショートカットの時は。危ねえ。OK。いるんかい、やっぱり。いるかなと思ったら。よし。ちょっと矢筒が1回ぐらい出てきてほしいかな。はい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 。危ない危ない。危ない。よし。クリーパー多めなんで、矢をどんどん打っていった方がいいか。173本。まあ、大丈夫でしょう。いりませんね。サンゴブレード持っていって、スポンジストライカーに変えてから、ボスワンパンっていう手もあるね。でもそこまでが辛そうなんだよね。やめとこう。ん？こ、見たことあるな。前、あ、あー。何度か登場したことあるよね。おいおい、あー出てくると思った。危ない危ない。ちょっと下がろう。クリーパーが本当にねやばいね。どうですか、 OK。 でレイスもおるんか。ちょっと待って、多くない敵。ちょっと敵多いよ。じゃあちょっとちょっとちょっと、敵が多すぎる。よし、でもあとはもうちょっとだけ。終わりでしょ。あれ、まだどこ。あれ、いないぞ。あれ、あー、いたいたいた。終わり。14回クリアです。では、まあ、15回をラストに、したいと思います。力の弓いいね。いやいいな。いいやつついてるな。そのままいきます。で、次の回が、まだ戦闘だね。OK。とりあえず、ここで、とりあえずの終了とさせてもらいましょう。ここも前はね、注意が必要なステージだったよね。こっちも出るし、こっちも出るで、結構敵に囲まれやすいとこだったんだよな。でも、特に問題なさそう。クリーパーさえね出なければ大丈夫だもんね。いや、サイス強くなったな、ほんと。おお、攻撃速度がね、確かサイスは上がったんですよ。この攻撃速度アップが結構でかい。快適に敵を倒していけるようになったな。終わり。いや、問題なし。全く問題なしです。はい。では、とりあえず、1回から15回までクリアしました。途中のね、ボス。あのね、ボスが、結構、厳しいかもしんない。
なので防御力は確実に上げた方がいいので勇者で、やっぱダイナモだろうね。ダイナモを貯めてまず最初のイリュージョナーを倒した方がやりやすいと思います。結構厳しかったね。はい、ということで、次は16回から28回まで一気に行きたいと思います。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。